先生、としても、そこは苦慮するところだ。生徒の中に真摯に勉強し成績もいい存在、それがいたがなぜかうまくいかず、状況は急暴していく事態があり。努力すれば、しかし、彼女に対してそれを言うのは酷な現状であり、それは歪んでいき、自身、その思想に疑問を物理的に投げてくる。その向こうでは自身の内輪が心配になる、そんなレベルで成功し発展していく。あってはならない事態を、今も打開できない。自身の内輪は紛れもなく神の寵愛を受けた存在だが、自身の生徒は紛れもなくそれから見放されてる。前者の願いを叶えるべきか、後者の問題を打開すべきか。後者に注力したそれはしかし、ことごとくか失敗する。この時、自身にとっても、大衆、その神その返答であり、残酷に切り捨てていいのか否か、混沌は今も続く。